どうも MJ です。モッドの紹介をしていきます。で、ご紹介するモッドはですね、トニー1912スカイスクラッパーセレメント PS4 っていうモッドになります。こちらのモッドはですね、新たに制作者さんの手によって作成されました居住地が追加されるモッドとなっております。居住地が追加される場所なんですが、ダートマスプロビルとなります。で、通常の居住地と同じ扱いとなっておりまして、募集ビーコンで入植者を集めたり、入植者の移動供給ラインの方も結べるようになっております。あとはですね、ロード順になるんですが、新たに居住地が追加されるモッドとなっておりますので、自分の場合はですね、解体モッドの下にロード順の方を置いてあります。それではですね、簡単にですが、どのような居住地が追加されたかご紹介の方をしていきます。新たに追加されます居住地なんですが、マップで言いますと、ダイヤモンドシティの東側にありますダートマスプロビルとなります。で、現在はですね、ダートマスプロビル前に来ております。ダートマスプロビル内が居住地となります。
簡単なご紹介となりましたが、新たに制作者さんの手によって作成されました居住地が追加されるモッドとなっております。建物はインスティチュート仕様となっておりまして、通常の居住地と同じようにクラフトなども可能となっておりますので、また良ければご自身の方ででも導入の方をしてみてください。それではですね、今回はトニー1912スカイスクラッパーセレメント BS4 っていうモッドの紹介でした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。